You're listening to Her Confidence Her Way Podcast, episode 59. Are you feeling not confident? Are you telling yourself, no, you're not good enough? You know you can do more. And you know you're better than who you are right now. Ladies, it's not time for you to give up on who you are. Welcome to Her Confidence Her Way Podcast.I am Emiko Rasmussen, a confidence building coach and host of this podcast. Each week, I will bring you guests or lessons that will help you to break through your limiting beliefs, fears, and barriers so that you can start building your own confidence and do what you really want to do without worrying about someone else's opinion. We all have a gifted talent that no one can copy.And we're here to let our talent shine. So don't limit yourself. Are you ready to begin your confidence breakthrough journey and discover your true self? Let's go. This episode is sponsored by Sasuga You Self-Discovery Weekend. Ladies, do you feel like something is holding you back? You have so much potential, but you don't think you have the right skills?Or you are so overwhelmed with work and other responsibilities that you have no time for yourself. That is called Mottainai. Team Sasuga would love to help you make a change. Listen to one of the participants in the Sasuga You Self-Discovery Weekend. She said, 自分と向き合うこと、新しい自分を発見することは怖くない。今ではとてもワクワクする、楽しいことだと気づきました。その時に悩んでいたことも、どうしてそんなことを悩んでいたのか、と思うほどすっきりと解消しました。Helen wants you to know three things about this self-discovery weekend. Number one, learn. Build your confidence in communication skills and discover your hidden strengths. Number two, connect.Get to know amazing women who will continue to encourage and support you when you go back into the real world. Number three, relax and refresh. Enjoy yoga whether you're being a beginner or a pro, and soak away your stress in the hot springs. Is it the time for you to make the change? If so,Join Helen and the rest of the amazing ladies who are participating for the next Sasuga You Self-Discovery Weekend, March 3rd through March 5th, 2018 in Iwaki, Yumoto. Oh, and don't miss out this opportunity because special price is only available until February 22nd. Now, what are you waiting for? Go sign up and enjoy your weekend with Helen.Hello ladies and welcome back to the another episode of Her Confidence Her Way Podcast. I am your host, Emiko Rasmussen. As I have mentioned to you, I have two more episodes left. And this episode is actually going to be the last episode of the interview style. So, of course, I have an amazing guest ready for you, so just don't go anywhere.First, I would like to say thank you so much for those who are listening to this podcast from the beginning, or either you have found this episode and you decided to download all the way from the beginning. Thank you so much. I know you have a busy schedule, busy life, but you decided to take the time to download and listen. So I really appreciate it. You have no idea how much I appreciate you. So thank you. Secondly,I wanted to let you know that I am going to take a break for Her Confidence Her Way podcast. So you are not gonna hear me maybe not until I'm gonna say June, but I am not 100% sure. So make sure you are following me on the social media such as Twitter, or the best way to connect with me would be Facebook. So you can search me, Emiko Rasmussen. It's E-M-I-K-O
RASMUSSEN. So make sure to follow me so that way, or you can subscribe to this podcast so that way you know when the next episode is going to be available. I will be back, don't worry, but I'm just going to take a quick break. All right, are you ready for an amazing guest? Let me introduce our last guest of Her Confidence Her Way podcast. Her name is Mei Nakamura, and I am going to introduce her in Japanese. Nakamura Mei さんは日本の大学を卒業後、韓国政府観光局の日本事務所の立ち上げを経験し、その後、日本人観光客を4倍に増やすという韓流ブームの火付け役となりました。そしてその頃から、大学生や高校生、社会人向けにキャリアについての講演を行うようになりました。30歳を目の前にして、学生時代に交換留学をしたサンディエゴが忘れられず、充実していた日本でのキャリアを一度辞め、一人で渡米し、カリフォルニア大学サンディエゴ校 UCSD エクステンションにてビジネスマネジメントとマーケティングを専攻しました。卒業後、大手商社のアメリカ子会社に入社し、就労ビザを得て新規ビジネスを担当。2012年、サンディエゴ留学ワンを立ち上げ、社会人向けにビジネス留学やアメリカでの就職をアドバイスを行うほか、アメリカで労働ビザを得てグローバルキャリアを築いた結果が評価され、UCSD でビジネスキャリアの授業を受け持つようになりました。また、日本市場をターゲットにしている女性起業家向けに、集客 PR のコンサルティングも行うなど、幅広く活躍をされています。2017年には、ポッドキャスト番組、自分らしく夢を叶えるラジオの配信を始め、自分の強みを生かし、自分が本当に欲しい人生をデザインし、形にしていくことをテーマに、元気が出るコンテンツを発信されています。Enjoy my conversation with Mei. こんにちは、メイさん。Her Confidence Her Way Podcast にようこそ。はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はメイさん、以前サンディエゴで一度お会いしてるんですけど、そこからこのポッドキャストゲストに来てくるまですごい時間かかりましたね。すいません、いろいろ動作をして、でもようやくこの日を迎えられて嬉しいです。ね、うん、しかも最後のこの鳥を飾ってもらうので。あ、鳥なんですね。鳥なんです。です、シーズンが3終わるので、サイラストゲストです。はい。どうもありがとうございます。早速なんですけども、メイさん、どこの出身で、小さい頃から、少女、そして大人に成長するときの自分は、どんな感じか教えてください。はい。そうですね。子供の時から、そうですね。大学ぐらいの、私が人生が変わる出来事をするまでのことを話したいと思うんですけれども、出身は九州は福岡博多です。で、そうですね、子供の時は、まあ要するにあまり友達が多くなくて、よく言えば群れない子、仲間がいない子でした。で、まあかといっておとなしかったわけではなくて、割となんとか役員みたいなのに立候補するような子だったんですけども、あと、小学校の時に、福岡から首都圏に転校したことがあって、で、その時に同じ日本でも全然違う文化があるっていうことに気がついて、衝撃を受けて、でもそれがきっかけで、まあ、自分は福岡人だ、九州人だっていうアイデンティティができましたね。あと、小学校6年生の時に、英会話を始めて、で、その教科書の中に、いろんな国の子供が英語で会話をして楽しんでるっていうのがあって、それを見たときに私もそんなのがしたいって思ってました。で、それ以来海外とか語学とかに興味がありましたね。で、中学高校は、そうですね、修学旅行でたまたま、中学の時に韓国、高校の時に中国に行かせてもらって、そこでまた、まあ、海外を見る機会があったりとか、あと高校時代にオーストラリアに少しホームステイをしたりして、海外に行く機会を与えてもらってたんですけど、大学に入ってから、
1年間交換留学で、今住んでいるアメリカのカリフォルニア州サンディエゴに、住む機会があって、でもその時の1年間が私にとって本当に大きくて、もうあんまりその留学する前は実は留学とかには興味がなかったんですよね。なんか勉強とか日本でもできるじゃんとかって思ってたんですけど、でも実際来てみたら、その勉強の内容とか勉強の仕方はもちろんなんですけども、やっぱりそのサンディエゴって、いろんな民族の人がいて、もうアメリカ人っていうのは一言で語り尽くせないというか、やっぱり日本でテレビ見てるとアメリカ人イコール白人みたいなイメージってあるじゃないですか。でも、あ、違うんだって。で、いわゆるいろんなアメリカ人がいる、プラス、いろんな外国人もいて、で、それで OK。で、もうすごく開放的だし、プラス、もう天気はいいし、人はすごいフレンドリーだしっていうので、すごく気に入ってしまって、で、もうちょっと分かりたい、もうちょっと、英語もね、もっとできたいって思いながら、あっという間に1年が過ぎて、帰国してしまったんですけども、そんな、子供時代を過ごしました。なんか子供の時から結構、ほっちゃいろんな経験されてるんですね。いろんな経験、海外っていう、国に出ること？そうですね、これは本当、修学旅行はたまたま、普通の、公立の学校だったのに、たまたまそういう行き先で、やっぱり九州っていう土地柄、やっぱりアジアの玄関口って言われてるから、そういった関係もあったのかもしれないんですけど、下手に多分東京とか、今日北海道とかに行くよりは安く近い。なるほど、うん、そうなんですね。そっか、メイさんって、英語、日本語と英語の他にも結構言葉しゃべれるんですよね。そうですね、今は日本語って言っても博多弁ですけど日本語、英語、韓国語、スペイン語、中国語ですね。わおすごい。それもやっぱりこの子供の時にそのアジアに行ったこととかでやっぱり話せたらいいなって、すごく話せてコミュニケーションが取れたらどんなに楽しいだろうって思ったのがやっぱり原動力になってるんだと思います。そうなんですね、素晴らしい。そして今住んでるサンディエゴでなんですけども、お仕事をされているので、その辺もちょっと教えてください。今どんなお仕事をしているか、そしてどのようにして今のお仕事についているか教えてください。そうですね、今、いろんなお仕事をしてて、主に3本立てなんですけれども、一つは、皆さんもよくご存知のある商社のアメリカ支社の社員として働いてます。で、主に新規ビジネスの開拓の仕事をしてるんですけれども、でその一方で、2つ目が、2012年に副業を始めまして、サンディエゴ留学ワンという、団体を作って、要は、社会人留学をしたい人とか、日本で築いたキャリアを傷つけずに、キャリアアップのために、アメリカに移ってきたい人、アメリカで働いてみたい人をサポートする仕事、プラス、ホームステイの紹介ですね。本当に安心して、アメリカに第二の家族を作るみたいなホームステイ、ホストファミリーを紹介するような事業をやってて、でこれは割と初めて、あんまり何でしょう、投資とかもしないうちに割とうまくいって、月5000ドルぐらいの時では入るようになって、本当にラッキーだったんですけど、そんなのをしたりとか、あとは、こちらの大学でビジネスを教えたり、あとキャリアのコースで話をしたりとか、あとは日本から来る短期留学の大学生向けにまたキャリアの話をしたりとか、キャリア絡みの、仕事が2つ目と、でもう1つが、マーケティングの関係の仕事をしてまして、ジャパニーズマーケティングエクスパートとして、日本市場に特化したマーケティングのコンサルティングの仕事をしてます。先ほど自己紹介をもう別のすでにもう紹介はメイさんの紹介は別にしていったんですけども、そこで韓国のその日付ブーム、うんうん、
なの役割をしているって書いてあったんですけども、うん、それっていわゆるその日本であったこの韓流ブームの日付役だったんですか？そうですね、ちょっとそうですね、今の仕事に就くまでの、その大学で留学した後の話を少しさせていただくと、その1年間終わって、本当はサンディエゴが好きで帰りたくなかったんですけど、まあ、交換留学なので帰って、で帰ったのが大学4年のもう夏ぐらいで、まあ、いわゆる就職活動の時期っていうのが終わってて、まあ、本当にどうしようとか、まあ、就職に困ってたんですね。で、ある日、大学の就職課で、ある求人を見つけまして、それが韓国の政府観光局のもので、で、それを見た瞬間、ビビビッと来たんですね。でも、これだと思って、ただ、その求人票には、男性のみって書かれてたんですよ。アメリカじゃありえないけど、今の日本でもないのかもしれないけど、まあ当時は男性のみって書いてあって、でもどうしても興味があったから、電話してみたんですよ。たら、あ、じゃあ、今すぐ履歴書送ってください。もう他の男性の方来られてるのねって言われて。で、履歴書送ったら面接に呼んでもらって。で、今度電話かかってきて、明日から来れますかとかって言われて。で、結局、大学4年の時に学校に通いながら入社して、で、入社したら今度は、いや、あなたにはね、日本事務所の立ち上げをしてもらって、そこの職員になってもらえますからって言われて、なんかまあその韓国人の方だったんですけど、みたいになって、で、事務所の立ち上げをして、で、当時がまだ日韓のワールドカップとかが終わったばかりで、まだまだその、韓国って近くて遠い国って言われてたんですけど、で、私が担当した、その、観光地って、そのエリアっていうのが、まあ、韓国でも一番田舎って言われてる、韓国の北東部に位置する、ちょうど先日まで、オリンピックがあってた、実はあってた地域なんですけど、そこを担当だったんですね。だけども、全然知られてないし、まあ、どうしようって思ってた時に、NHK の BS で、まあ、韓国ドラマが始まりますっていうのを聞きつけて、で、そのドラマのロケ地だってことが分かって、もうこれしかないと思って、もういろんな人にとにかく見てくださいって言って、で、まあ、そうこうして、まあ、ここが観光地、ここがロケ地なんですとかって言いながらしてるうちに、ある日もう電話がガンガン鳴るようになって、で、それが冬のソナタっていう、まあ、一番ヒットしたドラマだったんですよね。で、それからすごく忙しい日々を過ごして、私が結局7年近く勤めたんですけど、結局最終的には観光客が4倍に増えました。すごいですね。その経験をまた生かして、その今また再度でこう、集客、まあ、PR マーケティングとかもやられてるんですね。だからさっき自己紹介で読んでた時に、このすごい充実していた日本のキャリアを一回終始打ち止めっていうかね、やめてっていう風に書いてあったんですけども、うん、本当にこうやってお話を聞いていると、この無駄経験を無駄にせずにすごく上手にキャリアトランジションしてるなって、うん、思いました。うん、そうですね。なんかでも私がそのサンディエゴに、まあ、この韓国の仕事を辞めてサンディエゴに来たのは、そのマーケティングの経験を生かして、私はサンディエゴを PR したいって思ってたんです。うん、で、来たんだけども、で、インターンするところまではこぎつけたけれども、やっぱりビザの問題があったり、就労ビザの問題があったりとか、あと予算の問題、当時は直行便とかもなかったので、なかなかその日本に特化したマーケターを雇う余力がないと言われてしまって、うん、で、一旦その夢は絶たれて、本当にがっかりしたんですけども、でもそれにこだわらなくても自分のマーケティングの力は活かせるんだって思って自分で始めたんですよね。すごい素敵だわ。そんなメイさんなんですけども、自分のやっぱその才能とか、そういう自分の持ってる経験とかギフトとか強みをこう活かしながら、うまく仕事とキャリアにもつなげてるんですけども、メイさんにとっての強みとか、あと特別なタレント、私はギフテッドタレントって呼んでるんですけども、そのスペシャルタレントは何ですか？そして今のお仕事でどのようにして使っていますか？そうですね、まあ、以前恵美子さんのポッドキャストの中でも紹介されてたと思うんですけど、自分のこう強みを知る、ツールとしてディスク
ディスクですよね、うん、ディスクとかストレングスファインダーとかあると思うんですけど、はい、私はディスクで言うと DI で恵美子さんがあまり好きじゃないかもしれない DI ででも愛が入ってるから大丈夫本当好きじゃないというか苦手だと思ってたけど、うんうん、でも、うん、なんだろう、その人が D っていうことが分かった時に、あ、この人って私にこう意地悪とか冷たくしてるわけじゃないんだっていうことが気づいたんで、それまでは全く気づかずで、あ、この人私のこと嫌いなんだって思ってたんです、うんうん、そう、多分私も人から見るとつっけんどんな人って思われてると思うけどまあ要するに、まあ、結果主義、行動主義で情熱がある人で、ナチュラルリーダーっていう性格、あとは、まあ、クリエイティビティ、なんか想像力があるとか、まあ、情報を集めるのが得意とか、人をあっと言わせるのが好きとか、そういうところが自分の強みですかね。うん、なるほど。その幼い時にさっきはこのなんか自分は結構そこまで なんて言ってた目立たないじゃないか、あまり友達も多くないっていう風におっしゃってたんですけど、うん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 、なんか私がこう会ったメイさんっていうのはもうすごくフレンドリーで、うん、すごいメイさんってコネクターいろんな人知ってるから、そういうなんか幼い少女の時のその話を聞いて、うん、ああやっぱ人ってなんかすごく変わるというか、なんていうか、よくこの小さい時に、あ、何々ちゃんはシャイだからって言ってそのレッテルを貼ってそのまま生きていってる人も中にはいるかもしれないんですけど、メイさんはその逆で、なんて言うんだろう、こう自分をどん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 成長させていっているなって。私の場合はやっぱりサンディエゴに留学したことも大きかったと思います。やっぱそれまではやっぱりそんな感じだったんだけども、やっぱりね、こっちに、なんだろう、価値観的にもこっちの人ってやっぱりアウトゴーイングな人が好かれるっていうのもあるし、あとやっぱり最初に日本でした仕事でやっぱりその社交性が求められたっていうのもあるかもしれないし、そこで、まあ、人とつながることで大きな目標が達成できるとかいうことも学べたのも大きかったかもしれないですね。なるほど、どうもありがとうございます、うん、そして Tell us、 実は私はこんな人ですっていうことをちょっと教えてください。実はこんな人、そうですね、北朝鮮に行ったことがありますとかでもいいですか全然 OK です。どうしてそんなとこに行ったんですかこれもその仕事の一環だったんですけど、北朝鮮 その有名な観光地の山があって、そこをなんか PR するっていうなんか事業があったんですけど、ちょうど私が行った1ヶ月後にミサイルが発射されて、その事業はなくなりましたそれは何年ぐらい前の話？2007年か8年ぐらいだったと思いますね。わお実際に北朝鮮って普通に観光では行ける場所なんですか？今行けるみたいですね。なんか行ってる人いるみたいですけどね。ただ あちこちは行けないんじゃないかな。決まったところにしか行けないとかじゃないかと思いますね。はい、そうなんですね。それは実はですね。そして、日本を出て気づく、こうなんか、あ、やっぱ日本人でよかったなってなんか思った瞬間とか思うことってありますか？そうですね。やっぱりこう自分たちの先輩たちが、まあ、やっぱり実績とか功績を残してくれているおかげで、やっぱり日本人だからっていうのでよくしてもらえたりとか、ある程度信頼してもらえるっていうのは日本人で本当に良かったなって思うところですね。確かにそうですね。結構なんか日本人だから、多分この話前にもしたかもしれないんですけど、日本人だからっていうとなんかアパートメントとか貸す人とかって、ああ、Japanese people are always clean and they take care of it って感じですごい。そうですね。日本人だからっていうので結構なんかパスしてもらえる時もあったり、そうですね。思います。あとは最初に留学した時にやっぱりどこから来たのって言われて、日本って言って、日本を知らない人はやっぱりさすがにいなくて、でも中にはね、聞いたことの名前ない国名から来てる人もいて、なんか反応が微妙だったりすると、やっぱり日本から来てよかったなって思ったりしましたね。そうですね、うん、はい、ありがとうございます。 Okay, so let me dig your journey to your own self-confidence.
メイさんはもうアメリカの生活も長いんですけれども、こう今の生活仕事をしていてどんな壁にぶつかりましたか？一番辛かった時のお話を聞かせてください。うん、もうトラブルは本当にもう数え切れないくらいあったと思うんですけども、言葉の壁あり、文化の壁あり、自尊心の壁ありだったんですけど、まあ、私が個人的に大変だったと思ったのは、やっぱり就労ビザとか永住権の件ですごく苦労しました。でも苦労したからこそ、やっぱりすごい知識を得たし、他の人に負けないぐらい知ってるって思えるので、まあ、でプラスそれがきっかけで、やっぱり今、こうキャリア、まあ、人なんかアメリカに来て働きたい人のサポートができたりとか、こっちの大学で教えるチャンスをもらったりできているので、まあ何でしょう、トラブルがあったけども、まあ、そのおかげで学びがあったかなと思います。なるほど。私も本当にワーキングビザもすごい悩んで、私の場合は大学を卒業してその後にこう OPT ビザって言って、うん、あの1年間働けるビザがあったんですけども、うんうん、そのビザ自体を知っている仕事、あの会社とかもすごい多くもなくて、だから結局その私のチョイスっていうんですか、あのアプライできるこのチョイスがすごく狭くなって、結局やっぱその日系の会社だったりとかじゃないと、うん、あの分かってくれなかったりとかして、あとは、うん、あのもうすぐビザが切れちゃうっていう時にどうしたらいいんだろうと思って、誰もそれをサポートしてくれる人もいないし、うん、その後のケアとかをしてくれる人も全く誰もいなくて、で大学のその留学っていうか、そのインターナショナルスチューデントのオフィスに行ってなんかヘルプを求めたら、やっぱりその大学っていうのはそのエデュケーションをあの、うん、プロバイドするとこだから、うん、キャリアの方まではまだまだそこまではアドバイスできないから、こうキャリアセンターに行ってみなっていうふうに言われて、キャリアセンター行ったけど、キャリアセンターではあのアメリカ の現地っていうか、普通のビザなしで働ける人たちにはいっぱいそのサポートはあったけども、こう私たちのその留学生とかインターナショナルスチューデントにとってでのそのサポートがもう本当になくって、うん、もうどうしたらいいんだろうって思って、私の場合は結局一回あの仕事を一回辞めて日本に帰って、じゃあ、うん、ちょっと日本でも経験し仕事をしてみようかなっていうふうに日本も帰ったんですけども、うんうん、そうですよね、やっぱり、うん、なかなかアメリカの会社だったりアメリカ人だとこのビザの問題ってやっぱりよくわからないから、まあそうですね、本当にそこが私がサポートできるところだと思ってます、うん、なんでその時メイさんいなかったんですかって感じですでまた OPT っていうのも知ってればまたね、アメリカで働いてそこからいろんなチャンスが生まれるけれども、やっぱりそれを知らないからね、どうやったらアメリカで働くんだろうって、働けるんだろうってね思ってる人もいっぱいいるだろうし、うん、うん、そうですよね。そういうとじゃあもしもリスナーさんで困ってる人がいたら、ぜひメイさんのところでアドバイスをもらってください。で、そんな苦労もしていたメイさんなんですけども、そういう壁とかにぶつかった時に、どんな風にそんな壁を乗り越えていきましたか？そして今の自分とその昔の自分に何かこう変化とか感じますか？まあ、ビザのことに関しては、やっぱり、まあ、経験を したっていうことなんですけど、うん、まあ、やっぱり、あとはいろんな人にアプローチして聞いたりとかですかね。でも、そうですね。なんか、その、まあ、プラス、そのビザで苦しかったのは、その、ビザが原因で自分がやりたい仕事ができないって思い込んでた時期もあって、それもしんどかったんですけど、逆に今はビザのせいにしてやりたいことをできないと思わないようにしようって思ってます。そのマインセット的です。そうですよね。今そういうふうに、なんて言うんだろう、周りのことをなんて言うんだろう自分のコントロールできないことに文句を言ってなかなかこう次のステップに進めない人ももしかしたら多いかもしれないんですけども、こう実際に本当に自分にやりたいなって思うことがあっても、
結構そのマインドセットの問題でなんか間違ったら恥ずかしいとか、失敗したらどうしようとか、なかなかうまくいかないんじゃないかなって不安を持って、その初めの一歩を踏み出せない人が多いと思うんですけども、実際こうメイさんもいろいろと経験して、なんかすごい話を聞いているといろんな、なんかチャレンジャーだしすごい冒険するのが好きな感じなんですけども、なんかあの実際につまずいたこととか失敗したこととか悔しい思いをしたことでこうなんか学んだ経験ってありますか？そうですね、私の場合多分失敗を失敗と捉えてないと思うんですよ。だからでそれも多分子どもの頃に最初に読んだ本が電気の本だったんですね。でそれを読み始めてからずっと電気ばっかり読んでたんですけど、例えばエジソンとかも、うん、その電気を作るまでに何回も、まあ、失敗してるじゃないですか、うん、でも本人はそれを失敗と捉えてなくて、その成功にたどり着くためのプロセスだと思ってるわけですよね。まさにそんな感じで、何でしょう、なんか私もこうやりたいと思って動いてる時にやっぱりリジェクションされることもたくさんあるし、うまくいかないこともあるけど、じゃあ次どうしたらできるようになるかなとか、まあ、それをそのプロセスを楽しみながら学んでいくっていう、その結果をも求めつつなんだけども、そのプロセスを楽しんでる自分がいるかなって思いました。確かにプロセスって本当に大切ですよね。で今メイさんがあのエディソンの話したんですけども、つい最近、うん、私ポッドキャストを聞いてて、確かエディソンの話な、幼い時の話なんですけど、誰かがしてて、なんかエディソンがその小学校の時に、学校から手紙をもらって、で、うん、その手紙をお母さんに渡して、でお母さんが読んで、その手紙の内容をこのエディソンに伝えた時に、その実際の内容は、このエリソンがもうすごい全然学校にもついていけなくて、パフォーマンスとかも全然ダメだから、これ以上この学校には来れませんっていう内容だったんだけれども、お母さんがその内容を言わずに、あなたはすごくスマートですごくクリエイティブだから、ここの学校にいてももったいないから、別家で何か別のことをやった方がいいっていうリコメンデーションが来たよっていう風になんかストーリーを変えて、でそのボーイがエリソンだったっていう話を聞いて、すごい面白いですね。そうそう、いい話だなって思ったんですけども、それってなんかやっぱりそのプロセス、いくらこうなんか壁があったとしても、それをその失敗とか壁って見るんではなくって、なんか別のにいいパスができたんだとか、そうなんていうんだろう、ポジティブにこう考えていくっていうのがすごいなんか大切だなっていうお話と、今日ちょっとちょうど頭の中で合体マッチしたのでシェアしたくなっちゃいました。でもそうですよね、なんかよく結果だけをこうやって追っていても、なんていうんだろう、特に女性はすごい結構高い、なんていうんだろう、このエクスペクテーションすごい高かったりとかで、失敗とかもすごいして、うんうんうん、なんか結構なんて言うんだろう、自分を責めちゃったりするんですけども、そうじゃなくて、やっぱその過程を見て、で失敗を失敗、失敗と見ずにやるっていうその、姿勢は大切だなってすごく思いました。どうも素敵なお話ありがとうございます。そうですね、なんかやってみて、でもうとにかくベストを尽くしたら、それでうまくいけばそれは自分のものになる運命だってっていうことだし、もしそれがうまくいかなくても、うん、また別の方法をやってみればいいことだし、っていうことだと思います。そうですね。はい、どうもありがとうございます。そしてこう日本を出て他の国で、まあ、成功って言ったらすごいビッグワードなんですけども、こ うまく生活するため、仕事をするために日本人ならではの強みとして生かしていくべきところと、アジャストしていかなければいけないところを教えてください。日本人の強みっていうのは、やっぱり努力、ハードワークを惜しまないっていうところとか、あと時間厳守は当たり前にできるように、まあ、教育されてるので、でそういうのでやっぱりこう信頼を築きやすい、信頼してもらいやすいかなって思いますね。一方ですね、アジャストしないといけないところ、やっぱりこう日本人だからとか女だからとか
言い訳にしないっていうことですかね。やっぱり、日本ではそれが時に言い訳に なり得るけども、海外ではそれが結構ならなかったりするかなって思いました。はい、ありがとうございます。Let's end with the positive message. メイさんにとって自信とはどういう意味ですか？そしてどのようにして自分を信じてあげていますか？そうですね。私は多分もともとどちらかというと自信がある方だと思うので、ちょっと客観的に考えてみたんですけど、自信って私の理解で言うと2つあって、1つは外から来る自信と中から来る自信っていうのがあって、外から来る自信っていうのは、例えば自分のボスだったり、誰か、まあ、友達とかに褒められたりして、こうついてくるものだけど、でもそれって結構揺るぎやすいから、やっぱり経験とか訓練を積んで、内側から来る自信をつけていくことが大事かなって思うのが1点目と、で、もう一つは、自分はできるんだ、自分は得意なんだって信じる自信もいいけども、でもやっぱり世の中には自分よりできる人ってたくさんいるじゃないですか、結構。だから、それで、こう、くじけやすくなっちゃうから、私が考える本当の自信っていうのは、できなくてもいいって思える自信。できなくても失敗しても、私は私って思える自信かなって思います。I love it. ありがとうございます。そして、最後に、こう、本当は何かやりたいことがあるけど、でも私なんかじゃ無理。どこから始めていいかわからない。そんな女性に今やるべき何かアクションが取れるアドバイスを一つお願いします。そうですね。本当に自分なんかじゃ無理とか思ってる人がいるんですかってちょっと思ってるんですけど、個人的には。でも、そうですね。三つ言うと、まあ、ちょっとパワフルクエスチョン的なものですけど、まず一目は、もし今、何の制限もなかったら、何してますかっていうことですよね。お金とか場所とか、なんかこう、なんとかだからってこう、思い込んでたりするじゃないですか。でも、本当に何も制限がなかったら、何をしてますかって、で、それができたらどんなに素敵でしょうっていうのが、まず1点目で、それを考えるっていうのが1点目で、で、2点目は、まあ、それを考えた末に、まあ、最終的なゴールが何かっていうのをまずゴールを考えて、そこから逆算して今何ができるかっていうのを、まあ、考えてみるっていうことで、で最後は、まあ、自分が思い描く夢を周りの人に話しちゃうっていうこと。この3つです。素晴らしい。こういうメイさんのこんな、なんていうんだろう、素敵なアドバイスが聞けるあのポッドキャストがメイさんあるんですよね。そうですね。私もエミコさんに影響を受けて、はい、去年の11月からポッドキャスト、自分らしく夢を叶えるラジオという番組を始めてまして、今言ったような話とか、そうですね、あの手帳術から、まあ、ゲストを呼んだりする時もあるし、お金との付き合い方、あと自分の個人的な経験、例えばまあ副業を立ち上げた方法とか、そういう話もしてます。本当にあの聞いててすごい元気が出るし、本当になんかこう、なんて言うんだろう、メントーシップっていうか、すごいなんかいいポジティブな影響じゃない、なんだろう、ポジティブな、なんていうの、こうインフルエンスを与えてくれるあのような内容になってるので、私もこのちょっとシーズン3をお休み、その後ちょっと Her Conference Her Way Podcast 少しお休みするので、ぜひぜひメイさんのポッドキャストを聞いて。あ、そうなんですか。そうなんです。お休み、ちょっとだけお休みします。そしてまた、はい、帰ってきます。ぜひぜひメイさんをね、あの本当にメイさんがポッドキャストやるって聞いた時はもうすごい嬉しくって、あまり日本人でこうやってポッドキャストしてる人って多分そこまで多くないと思うので、こうね、もっともっと多くの人が自分の、なんて言うんだろう、意見をあのシェアしてくれる、なんだ、まあ、YouTube とかもあるんですけども、やっぱなんか、ポッドキャストってなんかまたちょっと違った感じで、こう、耳に、心に響くような感じなので、私はすごく好きなんですけれども、そうですね、私もこの前、なんか別のポッドキャストを聞いてたときに、ポッドキャストのいいところは、リスナーさんが、
割とポジティブな人が多い。なんかやっぱりこうブログとかだとなんかこう読めるからなのか、こう割とこう炎上したりとかすることがあるけど、ポッドキャストはまあリスナーも少ない分、そのクオリティの高い人が聞いてくれてるから、すごいいい雰囲気のこう環境が保てるみたいなことを言ってましたね。なるほど。確かに YouTuber とか結構あのコメントとか見ると結構すごいなんかネガティブなコメントすごい残してる人か、なんか意地悪なこととか書いてたりしますもんね。 YouTube はすごい多いなって、あと Facebook もそうなんですけど、多いなと思って、確かにそうかもしれないです。はい、そんな感じでもう本当にあっという間にあの会話が終わってしまったんですけども、最後の最後にこうね、今言ってもらったこのポッドキャストだったり、あとは留学ワンのこととか、いろいろあのメイさん本当に幅広く活動されているんですけども、ぜひぜひあのリスナーさんにどんな風にしたらメイさんとコネクトできるのか、そしてなんかもしもこのリスナーの方にスペシャルオファーとかがあったらぜひシェアしてください。うん、とにかくまあ私さっき最初言ったみたいにあまり友達の多くない子供だったんですけど、今は本当にいろんな人とつながるのが好きなので、とにかく、まあ、これを聞いてなんかビビビッと来た人がいたら連絡をくださいってことで、メールアドレスが、sdmaypro ですね、@gmail.com です。で、まあ、それ以外はえみこさんの、ウェブサイトに載っけていただければありがたいです。はいはい、うん、さすがポッドキャスター。とにかく本当に、たくさんの人とつながるのって楽しいし、やっぱりお互いにいろいろ学べるから、ぜひ連絡いただけるととても嬉しいです。特にメイさんとつながるとその次につながる人がもうびっくりするような人かもしれないので。そうですね、紹介ね、それでまた広がっていったら面白いですよね。そうそう、本当に今日あっという間になんかもう終わりなのって、私質問してないかなって思うほど、もうなんかヒューって終わってしまったんですけど。今日は本当にどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい、それでは Have a nice day. Thank you, bye bye. There you have it. I hope you enjoyed my conversation with Mei. I had so much fun. It's just because I know Mei and it was just so interesting for me to really digher expertise and the knowledge and experience, and it was just so much fun for me. So thank you so much for sharing all of your experience and all the great advice that you have shared with us. I know all the listeners has been super inspired, and I'm pretty sure they got some ideas to start something new or do something that they have been wanting to do. All right, so that is all for today. If you want to learn more about Mei, of course you can check outmy website and her show note from www.theemmystyle.com, and that's where you can also find out Helen's Discovery Weekend information as well. So please check it out. All right, have a wonderful day, and I'll catch you on the next episode. Bye-bye. Thank you so much for spending the time with me today. Make sure to subscribe to Her Confidence Her Way podcast and leave a review,which will help this podcast to be more visible so that other women can find this podcast easily. For free monthly newsletter, free private Her Confidence Her Way community, and learn how you can get free weekly lesson to help you build your self-confidence, go to www.theemmystyle.com. Ladies, you don't need a permission from someone else to believe yourself. Just be you, because you are amazing.Let's support each other and keep on building your confidence.